これが私の証拠です。でも世の中にこれだけ元気なおっさんがいるということはやっぱ素敵ですね。やっぱこれから日本を支えていくおっさんたちはやっぱおっさんの誇りを持っておっさんとしておっさんの道を歩いてました。そんなおっさんのために今日は歌います。せやで、せやで、ショートが一番おっさんで、あのね、おっさんって言われて傷ついてるやつはまだ青いね。わかる。おっさんを笑える器がいるよね、やっぱりね。おおってなってる。おとぎりか。おお。何この会話。頑張ってるねって言われたよ。
でしょ、言われたでしょ、頑張ってるねって言われたい、しんみりしなんかような気がします。 ありがとうございます、ありがとうございますピエさんに気を使わせてしまいました、元気ないね、どうした、大丈夫ですか、長いよ今日は。
あと3組ぐらい おりますね。あ、3組おるよ。持つ、こんだけ、あ、温存してる。体力の温存。ジャイアントババが言ってました。挑戦を諦めた時が年老いた時やと。諦めてないか。大丈夫。こんなん言うてるから売れへんねんよな。売れたいと思ってます、ずっと。売れそうになったこともあり、あとなんか、喋らんかったら売れるってずっと言われてます。あ、春やから一曲春の歌を歌おうかな。いや、やめた。よし、いや、やめよ。どうしようかな、歌っとこうかな。矢口まりちゃんにね、提供した曲が一曲あるんです。わかりますか。もうすぐヘキサゴンのね、曲になってね、その曲提供してすぐヘキサゴン終わったんで、全然全然めっちゃ腹立つわ。1個前の CD に入ってた人、印税1000万キーボード1本買えるぐらいやったキーボード1本買うたった時の足音、桜の旅立ちという曲です。スタートラインに立つ時には誰もが同じ場所にいる。全てが自分で決めたこと、誰のせいでもないさ。握りしめた手のひらで苦しみ悲しみと吐き潰し、夢いっぱいに胸いっぱいに汗いっぱいになればいい。旅立つ桜キラキラと時の足音を刻むように、乾いた土を踏みしめて明日は春一番の笑顔に。2番の歌詞はなんと、あの島田紳助さんが書いてくれました。恋を失うこともある。生きる意味さえ見えない時、若い季節にあるさ。時計塔の中の夢、笑わないで聞いてくれますか。必ず僕は、必ず僕はたどり着いてみせる。旅立つ桜キラキラと時の足音を刻むように、踏みしめて明日は春一番の笑顔に。握りしめた手のひらが明日の扉開くから、逃げ出さずに投げ出さずに走り続ければいい。私の初ライブの場所なんですね。2014年かな、今から9年前かな。2007年やわ。2007年の4月11日がここで初ライブしたんです。
で、4月2日にシルキホールで閉店言われて、言ってもらって、なんかちょうどなんか9周年ライブみたいな感じでいいやんと思って今日来させてもらったんですけど、その時は磁石2人組でミニスカート履いとったね、あの時ね。信じられへん。あ、そうね、そう、タナピョン缶バッジつけてくれてるもんね。アイドルやったんですよ。今の方がもっとあれでしょこたんだお。みんなでしょこたんだお。ね、今も変わらずみんなでしょこたんけど、アコロックシンガーになるまでにはいろいろありまして、初めてここでライブした時に歌った曲はね、予定を見てという曲は、ちなみにしょこが磁石でやってた時を知ってるよっていう人、あ、3人おんねや。でもすごいな、星野翔子は聞いたことあったよっていう方、あ、結構、あ、ありがとうございます。嫌われてるでしょ、なかなかそうなんです、真面目な子なんですけど、よく道を踏み外すんです、そんな磁石っていう2人組をやってた時から歌ってる、と、予定を見てという曲ね、元気に行きます、聴いてください。予定を見て、どこまでも続く僕らの道、いつかゴールへたどり着くだろう、だけど僕ら決まったコースは行かない、だから二人走り続く、続く人生の道、二人ずっと走っていけばいつか必ずたどり着けるさ、僕らの予定は見ていい、道は長く厳しいだろう、だけど僕ら走り続けていくだろう、走れる信用できないんですよね、人噛んだりとか襲ったりとか、でもその意味が悪いってみんな言うんですよ、でも違うと思う、そ
そういうことに腹が立てれるシンガーソングライターでありたいし、そういうことを伝えられる人間でありたいし、そういうことを感じ取ってもらえる皆さんであってほしいなと。すること多いんですよね。女の人って大変ですよね。男の人よりこう視野が広いんですって、脳みそが。だから女の人によう怒られるでしょそれは女の人がよく見えすぎてるんだから、女の人もおっさんになったら楽やと思う。おっさんはおっさん
さんなりに苦労があんねやと思うけど、チューラーどっか行ったちょっと待ってよ、おっさんちょっと待ってよ、しゃあないな、よかった、優しいおっさんに囲まれて今日はライブができて本当に最後までこれで行っていいかなすっきりせえって言った、すっきりせえって言った、好きにしてまうで、それは悪意はないよね、そこにあるのはラブだけやからな OK さて最後の曲の前に言うておかなあかんことがいっぱいあると思う、尾崎豊みたいだね、言うておかなければならないことがあると思うフライヤーを持ってきてないと思う縛られて生きていくのは苦しいと思う、だから検索してほしいと思う引っ越しの腰に野原のの羽ばたく子供腰の翔子で検索してくださいいいですか、いいですか、検索してくれます、ありがとうございます、検索していろいろつながってください、全部やってもミュージシャンがやってそうなやつ全部やってますんで、あんま見ないですけどメッセージとかくれたら一応見ますので、ぜひ見てやってください、つながってやってください、そしてですね、こんだけめちゃくちゃ言うといてなんなんですが CD をね持ってきております、しょこたんのみんなしょこたんの CD があるの、ちょっといいなと思ってくださった方は無理やりかわしたりしないんで手に取って見てみてください、最後なんとカラオケに入りましたこの曲、空飛ぶペンギンという曲があります、一緒に歌ってくれますか、私って言うんで、なんでみんなそんなニヤニヤしてるの、いいことやけど、私って言うんでペンギンとお願いします、いきますよ、私全然練習いらんね、さすがに今日はもうほんま楽しんでってほしいなと思います、シルキーホールいいホールなんで音もいいし楽しんでください、その楽しみの先駆けにペンギンと一緒に歌います、最後の曲です、30分間ありがとうございました、ね、もう一回いきますよ、厳しいです、おっさんには厳しいですよ、お兄さんたちいきますよ、私ペンギン、もう一回いこうかな、なるほどな、もっとこう頑張ってるよみんな、でもまだいけると、いつやるの、今は、ね、そう、いきます私飛べない一人だから風船巻いて飛んだ、ダムカラオケ歌って飛べないと言われて育った走る、
べないと思った。めっちゃよかったねー。